い、どうも皆さん、こんにちは、でございます。鳥の4本爪呪術廻戦、もっとやっていきたいと思います。というわけで、前回は何をしたかと言いますと、日本三大都市伝説というか、怨霊というかね、そういう奴らを倒しましたね。テケテケと、口先女と、トイレの花子さん。そしてね、石郡竜とか、かしもはじめ、あとは、東堂とか、ななみんと戦いました。というわけで、本日は何をやっていくかと言いますと、本日もね、進捗進めていきたいと思います。めいめいと善意奥義、そして、この特級特定疾病呪霊、宝相神と、あとね、伏黒杜氏戦っていきたいと思います。あとね、ここにいるということで、特級呪霊ともね、戦っていきたいと思います。というわけで本日もよろしくお願いします。さあさあさあ、まあまあ、まずはね、なんかね、なんかすごくね、なんか結構えぐれてんねんけど、何があったん？ちょっとやばくね？俺さっきさ、ちゃんと特急いるかなってちゃんと中入ってみたのにさ、今、もう外から丸見えですけど、誰がおったんやこれ。まあまあまあ、とりあえずね、今回は、あそこにいらっしゃる、ほら、あそこにいるね、特急呪霊、戦っていきたいと思います。って、ここ本当は水あるんだけどね、なくなってんね。ってことで、ヌエ、でかい方出して、これって重複しなくてもいいんだよね。おっ、来た。やばい。あ、間違えて、故障出しちゃった。あ、でもね、特急が降りてきてるわ。俺が相手だ、特急。あ、でもね、最初に来た時よりかは、やっぱり強くなってるよね、俺も。なんとね、これ、疑似、戦鉄が打てるんですよね。こんな感じで、板書をね、こう、閉まってる時には、これ、鮮血が使えるんですよ。あ、特急払えた、やった。これでスクナの指もゲットしました。イエーイ。ということで、スクナの指2本目っすね。というわけでね、ここから呪術師と戦っていきたいと思います。今回はね、戦うのがどっちもね、1級のね、強さを持っているんで、正味どっちからやってもまあ、変わんないんですが、どうしようかな。じゃあ、まずね、まあ、特別一級呪術師なんで、まあ、ちゃんとしたね、称号はないけれども、一級ぐらいのね、強さがあるっていうね、全員家の奥義からね、戦っていきたいと思います。ドン！ということで、はい、こんな感じで。おい。炎を使ってくるんやね。オッケーオッケー。あー、間違えたー。間違えてオロチ出しちゃったー。普通にちょっと痛いんですけど、あ、でもね、めっちゃ削れてるやん。あ、倒せた。ということで、全員、奥義を倒せました。3ということで、何の3なんかちょっとよくわかんないけどね。じゃあ次ね、めいめいと戦っていきたいと思います。でーん。ということで、はい、めいめい。はい、はい。やばい。そうだ。カラスをね、使って攻撃してくるんで。さあ、ちょっと、強いかもな。あー、ちょっと、多分カラスに当たっちゃうと攻撃が一時できなくなる感じがするね、この感じ。ガードしてもやっぱり当たっちゃうだけでダンプ、オッケー。ということで、ヌエが最後とどめさせてくれました。メメ、倒せました。これなんぼこれ。500億。500億を達成。どういうことこれは。待って、赤ちゃん呪霊いる。お、へい。あ、天の逆鉾ゲットした。強っ。これからこれで戦おうかな。天の逆鉾やん。ここにね、ちょうどね、3人の呪術師がいたんで、ここでね、どっちやる？伏黒杜氏？やっぱり。伏黒杜氏出して戦おうか、じゃあ。ちょっとさすがに強いんで、貫流出しといて、で、ここから、いきます。伏黒杜氏カモン！でん！ということで、伏黒杜氏、来ましたが、どこ行った？あ、やっぱり、ちょっと早いわ。ほっ。U めっちゃ使う。あ、やばい、死ぬ。あー、死んじゃったー。せっかくね、善意奥義とめいめいをね、一回で倒せたんで、善意奥義とめいめいを出してね、戦っていこうかなと思います。その前に、ヌエと、貫流出しといって、伏黒杜氏。おい、早っ。早ない？ちょっと。じゃあ、看護を暗影艇。
やば、強ない。ちょっと強いわ。ちょっと待って、めちゃめちゃ強い。やばい、間違えた。ちょっと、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 死んじゃうよ。俺死んじゃう。死んじゃう、死んじゃう。やばい、死ぬ、死ぬ。あー、死んじゃった。伏黒当時、強。今回はね、ちょっと当時、一回諦めたいと思います。一回ね、一回諦めて、普通にちょっと戦っていこうかなと思います。他のやつと。じゃあ、こっからはね、めいめいと、特急特定疾病呪霊、暴走ババアを倒していきたいと思います。てんということで、こいつはね、領域展開使ってくるんでね、そこをちょっと、気をつけつつ、戦っていきたい。ちゃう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 。あ、やばい。あー、来ちゃった。来ちゃったなら、領域で押し返すのみ。領域で押し返す、切れてないな、まだでも。まあ、ただ、相手の攻撃が来てないから。あ、あ、来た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 。押し返せた。あ、もうちょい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 。あ、いけた！イエーイ、倒せた！ということで、なんか、実績は解除されなかったけどね。あ、倒した！あ、いけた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 。これで、特急呪霊払えたことになったね、ちゃんと。あ、乗れるんだ。え、待って。縫えて乗れるの？これ。え、しかも結構操縦できてるかも、今。え、すごい、知らんかった。というわけでね、本日は、この特急特定疾病呪霊、暴走ババアと、めいめいとね、全員大喜利に勝利しました。ちょっとね、やっぱ当時はまだまだ強すぎるからね、まあちょっと、なんか別のね、特急とか倒して、そっからまたね、やっていこうかなというふうに思います。というわけで本日もご視聴いただきありがとうございました。また次回もお会いしましょう。バイバイ。限界まで走り続けるあの時の気持ちはどこに現代社会の崖が崩